怠け者の女の子と働き者の女の子が小さな家で一緒に暮らしていました。ある日、怠け者の女の子がいつものようにダラダラしていると、働き者の女の子が友達を連れて帰ってきました。私のお友達を紹介するわ、ジェニーよ。ジェニーが可愛かったので、怠け者の女の子は嫉妬します。その上、カップケーキを作るよう頼まれたので、すっかり機嫌を損ね、こう答えます。はいはい。そして台所に向かいます。ケーキの仕上げにクリームを飾りますが、一つだけ歯磨き粉を乗せます。カップケーキを3つお盆に乗せ、お姉さんが待つ部屋に向かい、ジェニーに歯磨き粉の乗ったケーキを差し出します。ジェニーはケーキを頬張るとこう言います。わあ、おいしいわ。怠け者の女の子は驚きます。次にケーキを食べたお姉さんも喜んでいます。間違えてないはずなんだけどな、そうつぶやきながらケーキを口に放り込みます。何これ。それが歯磨き粉入りケーキだったのです。怒りに叫び声を上げそうになりましたが、お姉さんが突然こう言います。お化粧パーティーをしましょう。そしてジェニーと出て行きました。楽しそうな二人を見た怠け者の女の子は台所に小麦粉を取りに行きました。二人が歌を歌いながら化粧を楽しんでいる間に、ジェニーの化粧品に小麦粉を混ぜます。そしてジェニーがその粉を使おうとしたその時、怠け者の女の子は転んでしまいます。手に握っていた小麦粉が顔に降りかかります。ああわざとやったのだと勘違いした二人は大笑いです。怠け者の女の子は何も言えませんでしたが、失敗ばかりでジェニーへの嫉妬心は増すばかりです。諦めきれずにこう言います。ああそうだジェニー、今日はここに泊まってパジャマパーティーをしましょうよ。ジェニーはうなずきます。日が暮れると、怠け者の女の子はジェニーのベッドにのみをまき散らしました。何も知らないジェニーはそのベッドで眠りますが、すぐにのみに襲われます。ああ、なんなの。のみだわ。怠け者の女の子とお姉さんがすぐに駆けつけます。ジェニーはのみだらけになったから今すぐ帰るわと家を飛び出します。あなたの仕業ね。私の友達に嫉妬したのね。こんなことするなんてひどいわ。お姉さんは友達を追いかけて家を飛び出し、妹は家に残ります。布団に入りますが眠れません。不安に駆られながら朝までお姉さんを待ちます。お姉さんがいないことがこれほど寂しいとは思いませんでした。嫉妬は寂しさが原因だったのだと気づきます。次の日、妹は嫉妬していたこと、自分がしたことを正直に謝りました。こうしてジェニーとの真の友情が生まれたのです。昔々あるところに、ヘンゼルとグレーテルという名前の兄弟が住んでいました。二人がまだ赤ちゃんだった時にお母さんが亡くなり、お父さんと三人で森にある小さな家に暮らしていました。お父さんは木こりとして働きながら二人の世話をします。仕事と子育てに忙しい日々が続き、新しく二人の母親になる女性をその小さな山小屋に迎えることにします。しかし、裕福な家庭で育った彼女は森の中での貧しい暮らしに不満を抱いていました。その上、子供たちのことも全く好きではなかったのです。ある寒い冬の夜、ヘンゼルとグレーテルが眠りにつこうとしていると、
義理の母親と父親の話し声が聞こえてきます。十分な食べ物もないのにどうやって寒い冬を乗り越えればいいのよ。子供たちをどっかにやらなきゃみんな飢え死にするわ。父親は激しく反対します。何を言ってもダメよ。私決めたの。明日深い森に置き去りにすればいいのよ。それを聞いたグレーテルは泣き出します。ヘンゼルは慰めます。心配しないで、帰る方法さえわかれば大丈夫さ。その日の夜遅く、ヘンゼルは部屋を抜け出すと、できるだけたくさんの小石をポケットに詰め込みます。次の日の朝、彼らは揃って森へと歩き始めます。父親は家族で森へハイキングに行くんだと言いました。ヘンゼルは誰にも気づかれないようにポケットの小石を落としながら歩きます。午後になり、父親と義理の母親は焚き木に火を入れるとすぐに戻ってくると言い残し、森の中へ入っていってしまいました。もちろん彼らは戻ってきませんでした。夜が更け、森の動物たちの鳴き声が響き渡ります。狼の遠吠えが彼らをさらに不安にさせます。月が昇り、その光で小石がキラキラと輝き出すと、それをたどって家へと向かいます。すごいわヘンゼル、石をたどれば帰れるわ。子供たちが帰ってきたのを見て父親は驚き、とても喜びます。義理の母親はそれが全く嬉しくありませんでした。喜ぶふりをして二人を迎えます。二人が戻ってきたことに腹を立てていました。義理の母親はまた子供たちを追い出す方法を考えます。この日、彼女は二人の部屋に鍵をかけ、ヘンゼルが小石を集められないようにしたのです。しかしヘンゼルは賢い少年です。次の日、森へと向かう途中で、彼は前の日に残しておいたパンのかけらを家への道しるべとして落としながら歩きます。午後になり、義理の母親と父親はまた二人を残して森へと消えてしまいました。戻ってこないだろうと考えたヘンゼルとグレーテルは、暗くならないうちに家へと向かって歩き始めました。しかし、落としたはずのパンくずが見当たりません。なんとパンくずはすべて鳥たちに食べられてしまっていたのです。グレーテルは泣き始めます。ヘンゼルも希望を失ってしまいました。森の中で道に迷い、食べ物もなく、死への恐怖に怯えながら森をさまよいます。そして3日目のその日、2人は雪のように白い鳥を見つけます。その鳥はとても美しい声でさえずります。美しい歌声に空腹を忘れた二人はその鳥を追いかけます。白い鳥は二人をおかしな形をした家へと導きます。なんとその家の壁はパンでできていて、屋根はケーキ、窓はキャンディーでできています。そして美味しそうなクリームで覆われているのです。ヘンゼルとグレーテルは信じられませんでした。その家はとても美味しそうなのです。二人は疲れも忘れ、その家へと駆け寄ります。二人がその家をひとかじりしたその時です。中から人の声が聞こえてきました。私の家をかじってるのは誰だい？彼らが見ると、そこには優しそうなおばあさんが立っていました。二人が事情を話すと、おばあさんは気の毒に思い、二人を家へと迎え入れます。
家に入るとそこは外側とは違って暗くてとても不気味でした。ヘンゼルとグレーテルはお腹が空いてクタクタだったのであまり気にも留めません。おばあさんは二人が食べたこともないようなおいしい料理とデザートを食べさせてくれました。そして夜にはふかふかのベッドで眠ります。翌朝目覚めるとそこにあのおばあさんはいません。二人はおばあさんを探します。廊下を抜けたところに小さなドアがありました。ドアを開けるとなんとそこにはキラキラと輝く宝物があふれていたのです。二人は驚きます。ヘンゼルがもっと近くで見ようと一歩踏み出したその時です、あの声が聞こえてきました。一体何をしようってんだい。二人が振り向くとそこにはなんと魔女が立っていたのです。どうやらこの魔女はお菓子の家を使って子供たちを誘い込んでいたのです。二人は走って逃げようとします。しかしドアは開きません。魔女はヘンゼルの髪をつかむと檻の中へ閉じ込めてしまいました。そしてグレーテルを台所へと連れて行きます。あいつは痩せすぎだ。食べ物を与えてもっと太らせろ。そしたらこの私の美味しい晩御飯になるからね。だけどお前は何にも食べるんじゃないよ。食事を食べられるのはあいつだけだ。グレーテルになすすべはなく魔女に言われた通りにしました。幸いにもヘンゼルは賢く利口な少年だったので邪悪な魔女を騙そうと考えました。毎晩魔女が寝てしまった後彼は檻の中の地面を掘ります。朝になるといつも魔女はヘンゼルの体重が増えているかどうかを確認しに来ます。しかしヘンゼルは妹が作った食事を食べずに穴に埋めて隠していたのです。なかなか太らないヘンゼルを見てグレーテルにもっとたくさん作るように言います。そんな日が続き魔女は待ちきれずに言います。太ってようが痩せてようがもう構わないよ。今日はヘンゼルパイを作るからね。そしてグレーテルに言います。生地がちゃんと焼けているかオーブンを見てきておくれ。グレーテルは怯えますが落ち着いて考えます。魔女が彼女をオーブンに押し込もうと考えていることは分かっていたのです。背が届かないから中の生地が見えないわ。グレーテルは言います。魔女はグレーテルを押しのけるとオーブンに頭を近づけて確認します。その時です。グレーテルはオーブンに向かって力いっぱい駆け出し魔女をオーブンの中に突き飛ばします。そしてすぐさまドアを閉めます。グレーテルは鍵のありかを知っていました。ヘンゼルのところへ駆け寄り檻から助け出します。オーブンの火は家中に広がっていました。燃え盛る家から走り出し森へと逃げ込みます。しかしどこへ逃げていいのか分かりません。しばらく歩くと二人は川岸にたどり着きました。するとそこに大きな白鳥がやってきて二人を対岸へと運んでくれたのです。辺りを見渡してみると二人は見覚えのある風景に気がつきます。ヘンゼルとグレーテルは家へ向かって駆け出します。父親のところへ駆け寄ると三人は再会を喜びます。喜びの涙を流しながら義理の母親が二人を森に置き去りにした直後に実家へ帰ってしまったこと、そして深く後悔し彼は二人を必死に探しても見つけられなかったことを話します。子供たちは父親を愛していましたし彼を責めることはありませんでした。しかしもう一つ大きな驚きが待っていました。二人はポケットに手を入れると魔女の家で見つけた宝石を取り出したのです。父親はその輝きに目を疑います。その後家族に災いが起こることはなく
彼らは末永く幸せに暮らしました。昔昔あるところにケイとゲルダという名前の少年と少女が住んでいました。寒い冬の夜、ケイとゲルダの最大の楽しみはゲルダのおばあさんのおとぎ話を聞くことでした。この雪と寒さはどこから来るの？ゲルダは尋ねます。とっても遠くからだよ。おばあさんはそう答えるとおとぎ話を始めます。あるところに雪と氷に覆われた王国がありました。魔法で建てた氷の城に雪の女王は一人で住んでいました。雪の女王はとても美しく、氷のように純粋な心を持っていました。しかし雪の女王の邪悪な心と魔法は冷たい氷の城に隠されていたのです。氷の鏡はそのうちの一つです。雪の女王はこの氷の鏡を通して世界中のあらゆる出来事を見ることができます。その時です。ゲルダは窓に映る雪の女王の姿を見つけます。ねえ見て、雪の女王が窓から私たちを見ているわ。きっと凍えた猫でも見たんだよ。おばあさん、本当にここに来られるのかしら。試してもらおうぜ。暖炉に放り込んで雪の女王を水の女王に変えてやるよ。鏡を通して雪の女王はケイが言ったことを聞いていました。お前は私を暖炉に放り込んで水の女王にしてしまうってのかい。はあ、氷のかけらよ、私の魔法と共に飛んで行け。この少年を探し出せ。彼の目と心を私に与えよ。彼の目を邪悪で満たせ。心からは愛を奪うのだ。雪の女王は氷のかけらに命じます。ゲルダの家の周辺では突然猛吹雪となり、氷のかけらは勢いを増してゲルダの家へ向かっていました。ケイは猛吹雪の様子を見ようと窓を開けます。ゲルダは叫びます。ダメよケイ。しかし間に合いませんでした。ああ、目に何かが刺さった。ああ、胸が一体どうなってるんだ。こうして雪の女王の呪いは氷のかけらによって果たされ、目と心を突き刺されたケイは全くの別人へと変貌してしまったのです。ゲルダは心配して尋ねますが、ケイはただ怒鳴り散らすのみです。なんだよ、うるさい、ほっといてくれ。いつもの彼ではありませんでした。ゲルダはなぜ突然ケイが豹変してしまったのか全く訳が分かりません。ケイの態度は次の日になっても変わりませんでした。ゲルダはケイがソリを持って出かけようとするのを見て声をかけようとしますが、ケイは彼女を気にも留めずソリに飛び乗って行ってしまいました。ゲルダは走りますが追いつけません。すると突然雪の女王が乗ったソリが現れ、なんとケイは女王の後をついていきます。ゲルダはソリが吹雪に消えて何も見えなくなるまで立ち尽くしていました。そしてソリは氷の城へとたどり着いたのです。ゲルダは毎日窓際でケイが帰ってくるのを待っていました。月日が流れ、寒い冬が過ぎてもケイが戻ってくる気配はありません。もう待ってられないわ。彼女は心を決め、それを知ったおばあさんが鏡をゲルダに持たせます。そしてこれが親友のケイを探すゲルダの旅の始まりです。勇敢なゲルダは長い距離を歩き続け、道行く者たちにケイを見なかったかと尋ねて回りました。彼女はやがて川岸にたどり着き、辺りを見渡しますが、そこにはケイのことを知る者はいそうにもありません。次にゲルダは川に向かって尋ねてみます。しかし答えはありません。その時です。一匹のカモメがやってきました。川はあなたを助けてくれますよ。
そのためには贈り物が必要です。ゲルダは大切なネックレスを取ると川へ投げ込みました。すると突然小さなボートが彼女の目の前に現れたのです。ゲルダは川が贈り物を受け入れ、ボートはそのお返しだと考えました。彼女が乗り込むとすぐボートは動き始めます。するとそこに1羽のカラスが現れます。カラスが何かを知っているのだと感じたゲルダは後を追うことにしました。しばらくすると氷の海が目の前に現れます。そしてその中ほどに止まっている海賊船にカラスは降り立ちました。ゲルダはカラスを追って船へと乗り移ります。この海賊船で女王の城へ行くことはできますか？海賊がデッキに現れ、その中の一人がゲルダに答えます。あたいたちが行くところにあんたも行くことになるだろうね。つまりどこにも行かないよ。ちょうどその時、雪の女王はケイの過去の記憶を消し去ろうとしていました。それはあるところまではうまくいっていたのですが、ゲルダの記憶だけはどうしても消すことができません。ゲルダ、ゲルダ、どの道お前の心は冷たい氷になって全部忘れちまうのさ。ケイのことは忘れてしまうべきだと海賊の少女は言います。なぜならケイを見つけても雪の女王の城から彼を連れ出す方法がないからです。忘れられません。私は必ず彼を見つけ出します。ゲルダは答えます。海賊の少女は本当はゲルダを船にとどまらせて友達になりたかったのですが、ゲルダの意志は固く、やはりケイを探し出すことを決意します。何があっても彼を助け出すわ。友達がいない海賊の少女はその決意に心打たれ、ゲルダを手伝うことにしました。次の日の朝、海賊の少女がゲルダのためにトナカイを連れてきました。この雪の王国で最も足の速いこのトナカイはゲルダを城へと導いてくれます。その氷の魔女と捕まえてこの船も守るって約束してくれよ。約束よ。必ず恩返しをするわ。ゲルダは答えました。トナカイに乗って彼女は行きます。まずはどうやって雪の女王を倒せばよいのかを考えなければなりません。トナカイはその答えへと彼女を導きます。長旅の末、彼女たちは北極点に到達しました。そこには賢者が彼女らを待ち受けていました。それで君は鏡を持ってきたのかい？この賢者が鏡のことを知っていたことにゲルダは驚きますが、同時に彼女は自分が来るべき場所にたどり着いたのだと確信します。そして鏡を賢者に見せて言います。この鏡で女王を倒せますか？それは魔法の鏡じゃ。それがどんなに深くに隠されていても真実だけ映し出す。真実だけをじゃ。そう、私たちが持つものの中でも真の愛に勝る強さはありません。この賢者に女王のことを詳しく教えてもらったおかげで、ゲルダは真実を暴けば女王を倒すことができると知ります。事実、雪の女王は昔から邪悪だったわけではありません。愛に満ち、彼女が触れた花は咲き誇り、その笑顔は太陽のように輝いていたのです。彼女はユニークで幸せな女の子でした。名前はリラ。しかし友達は皆彼女は魔女だと思っていたので、遊ぶどころか話そうともしません。いつも一人ぼっちのリラはやがて全てのもの、全ての人への憎しみを膨らませていきます。そしてある日、こんなお願い事をします。意地悪はみんな氷になってしまえ。そして雪で城を作り、人里離れた場所で一人、愛も喜びもない場所に住むこととなったのです。
ゲルダは雪の女王の城にたどり着きます。そして中に入ると氷の彫刻を作っているケイを見つけます。ここにいたのね、やっと見つけた。ケイ、私よ、ゲルダよ、覚えてないの？ケイはゲルダを見ますが、まるで反応がありません。彼の心はここにあるものと同じように氷になってしまったのよ。ゲルダは雪の女王が何を言おうと気にも留めません。彼をほっときな。ケイは私のものさ。お前も氷に変えてやろうか。ダメよ、そんなことさせないわ。ケイ、愛してるわ。ケイは少しずつ何かを思い出し始めます。ゲルダ、ああ、すっかり思い出したよ。怒り狂った女王は瞬く間に魔法の杖を振りかざし、呪いの氷を解き放ちます。すぐさまゲルダは手にした鏡を取り出します。すると呪いの氷は消えてなくなってしまいました。そしてその時が来ます。雪の女王はゲルダの鏡を見ます。そこに映っているのは邪悪な雪の女王ではなく、純粋で無垢な少女リラでした。その瞬間、雪の女王の姿は小さな愛すべきリラに戻りました。ありがとう、本当の自分を見つけたわ。自由になれたの、ありがとう。ケイとゲルダは見つめ合い微笑みます。それからというもの、二人は二度と離れることはありません。まるで二人が植えたあのバラの花のように、いつまでも一緒です。昔々あるところに、子供を授かりたいと心から願う夫婦が住んでいました。ある日、魔法使いのおばあさんのところに相談に行くことにします。気を落とすんじゃないよ、志あるところに道ありじゃ。この種を持って帰って鉢に植え、忍耐強く待つといい。お礼を言い、喜んで種を受け取ると、お返しとしておばあさんにお金を渡しました。そしてまっすぐ家へ帰ると、種を鉢に植えます。鉢のそばに座って待っていると、大きな一本のチューリップのような花が顔を出します。花を見つめ、なんて美しい花だろう。そうつぶやくと、まだ閉じたままのつぼみに手を伸ばし、キスをしました。しばらくすると、花のつぼみが開き始めます。なんとその中に、かわいい女の子が座っていたのです。戸惑いながらも、その小さくてかわいい女の子を手に抱きます。なんて小さいのかしら。あなたの名前は親指姫よ。親指姫のためにくるみの殻でベビーベッドを作ります。スミレの葉っぱを布団にし、毛布はバラの花びらです。親指姫はすぐに新しい生活に慣れ、夜には専用のベッドで眠りにつきます。昼間はテーブルの上で歌を歌って遊びます。ある日の夜、いつものようにベッドで休んでいると、醜いカエルが窓際にやってきます。カエルはクルミの殻の中ですやすやと眠る親指姫を見つけて言います。ゲロゲロ、ああ、なんて小さくて美しい女の子なんだ。息子の友達にちょうどいい。すぐさまクルミの殻をつかむと窓から出て行ってしまいました。カエルの親子は近くの沼に住んでいました。そこには父親に似て醜い息子が父親の帰りを待っていました。息子は父親が連れてきた親指姫を見るなり、うなり声を上げます。ゲロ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 。静かにしてろ、この子を起こしでもしたら怖がって逃げ出してしまうぞ。いいな、ゲロゲロ。カエルの親子は小さな女の子を隠す場所を探します。父親はいい考えを思いつきます。いい考えがある。この子をあのハスの葉の上に乗せようじゃないか。
そうすれば周りを水で囲まれて逃げ出すことはできないだろう。そう言うとクルミの殻の中に眠る親指姫をハスの葉の上に乗せました。朝になるとさんさんと照り注ぐ太陽に目を覚まします。親指姫は目覚めた場所が家ではなく水の上だったので怖くなって泣き出します。ここはどこなの？そこへカエルの親子がやってきます。ほら新しい友達だよ。これからは深い沼の底で暮らすんだ。いいな。カエルの親子はクルミの殻でできた親指姫のベッドを取り上げると泳いで行ってしまいました。その時水の中では赤い魚たちが一部始終を聞いていました。魚たちはこれほど美しい親指姫に対する醜いカエルの考えに全く納得がいきません。僕たちが助けてあげよう。魚たちは皆で力を合わせて親指姫が乗っているハスの茎を噛みちぎります。ハスの葉っぱが水の流れに乗り親指姫は逃げ出します。川を行く親指姫を見て鳥たちも称賛の声を上げます。なんて小さくて美しいんだろう。途中彼女よりも大きなコガネムシに出会います。コガネムシは親指姫をつかむと木の上に降り立ちました。突然連れ去られた親指姫は怯えます。あなたは誰？なぜ私をここに連れてきたの？やあ、こんにちは。私はコガネムシです。君のような昆虫は初めて見たので友達に見せたいと思ったんだ。そう言うと他のコガネムシが木に集まり親指姫を取り囲みます。言葉を失うほどの美しさにコガネムシたちは嫉妬します。変な生き物だね。ネズミかい？羽もないのかよ。なんて醜いの。見てられないわ。さあもういいからどこにでも行きなよ。こんな醜い生き物のそばにいたくないよ。親指姫は一人で夏を過ごし花びらについた朝露を飲んで飢えと渇きを癒しました。長い月日が流れ寒さも一段と厳しくなると夏服を着た親指姫には厳しい季節がやってきます。草原も辺り一面枯れ草で覆われています。長い道のりを歩き親指姫はその草原にやってきます。その枯れ草の下にネズミの家を見つけます。少しの食事にでもありつければと家のドアをノックします。優しいネズミは彼女を家へと招き入れます。中に入るとネズミが作ってくれた食事をすべて平らげます。ネズミは親指姫を気に入りました。毎日お話を聞かせてくれるなら冬が明けるまでここで暮らしても構わないわよ。喜んでネズミの申し出を受け入れます。今日はお客様が来るのよ。彼のもとへ行けばきっと満足な暮らしができるわ。ただね、彼は目があまり見えないの。最高のおとぎ話を聞かせ彼と生涯を共にするのよ。しばらくすると暖かい毛皮をまとったモグラが家へやってきます。親指姫はあまり嬉しくありませんでしたがモグラをがっかりさせまいと歌を歌って聞かせます。フライフライテントウムシ素敵なドレス結婚式に行くの綺麗な靴で。歌声を聞いてとても気に入ったモグラは彼女を家へ連れて帰ることにします。素晴らしいよ。わしは穴を掘りトンネルを作ってここに来たんだ。そこを通って帰って君に家を見せようではないか。親指姫は行きたくありませんでした。背中を押すネズミに負けついていくことにします。モグラのトンネルを行きます。
その途中、羽に顔をうずめ、足を抱え込み、弱々しく地面に横たわるツバメを見つけます。こんな鳥は来る時にはいなかったんだが、きっとそこの穴から落ちてしまったんだろう。親指姫は森で頭の上を飛んでいた美しい鳥たちを思い出し、空のない地中での生活を悲しく思いました。ネズミとモグラが気づかない間にツバメにキスをします。きっと夏の間森でさえずっていた鳥たちの仲間に違いないわ。私を勇気づけてくれたもの。さあ早く来るのよ親指姫。夜になっても眠れません。枯れ草で布を織るとツバメのところへ行きかけてやりました。ミントの葉を濡らすとその額を冷やしてあげます。どうか良くなって、かわいそうなツバメさん。数日がたち、ツバメのところへ行くと意識を取り戻していました。ああ、なんとお礼を言っていいかわかりません。あなたのおかげですぐにでも良くなるでしょう。すっかり元気になったら暖かい国にいる友達のところへ飛んで行けます。まだ外は寒いわ。ゆっくり休んで元気になって。親指姫はツバメにそう助言すると、花びらに落ちた朝露を取りに行き、それを飲むのを手伝います。そしてどうして翼が折れてしまったのかを聞くことにしました。仲間ほど早く飛ぶことができず、すっかり疲れてしまい落ちてしまったのだと言います。やがて春が訪れ、再び太陽が暖かく降り注ぎます。ツバメが親指姫に別れを告げる時がやってきました。私と一緒に森へ行きますか。そうしたいけど、友達のネズミがきっと悲しむわ。彼女を残していけないもの。わかりました。でもきっとどこかでまた会いましょう。涙を浮かべながら去っていくツバメを見つめます。夏を目の前にして親指姫の不安が募ります。もう夏ですよ。毛皮のモグラさんはきっとあなたと結婚したいでしょうから、綺麗な服を手に入れましょう。冬になったら土の中で一緒に暮らすんだよ親指姫。いいかい、わかったね。寒くて暗い地下での生活が始まる前に最後の太陽を見ようと親指姫は外に出ます。ちょうど部屋に戻ろうと振り返った時、鳥のさえずりに気づきます。空を見上げると、そこにはあのツバメがやってきていたのです。無理やり結婚しなければならず、太陽の光の届かない地下で暮らすことになるのだと話します。冬はもうすぐです。私たちは暖かい国へ向かう準備をしています。さあ一緒に行きましょう。あなたは命の恩人です。この時ばかりはこの提案を受け入れます。ツバメは親指姫を乗せて飛び立つと、雪に覆われた森を抜け、海を渡り山を越えていきます。やがて暖かい国にたどり着くと、そこは美しい場所でした。太陽がさんさんと降り注ぎ、空は輝いています。ここは私のふるさとです。さあ好きな花を選びなさい。なんて美しいのかしら。ツバメは花の上に親指姫を下ろします。その素晴らしい光景に親指姫は大喜びです。その美しさに見とれていると、花の中にキラキラと輝く小さな男性が座っているのが見えます。この花の妖精です。どの花にも花の妖精がいるのです。彼は人間の指ほどの大きさで、輝く翼と金色の王冠を頭にかぶっていました。このハンサムな妖精は同じ大きさの美しい女性を見たのは初めてです。やあ君、名前は？親指姫です。
妖精はかぶっていた王冠を手に取ると親指姫の頭に乗せます。親指姫、私と結婚してくれるならあなたはこの花々の女王となり幸せに暮らすことができますよ。辛い暮らしをしてきた親指姫にとってこれほど美しい場所で素敵な妖精に結婚を申し込まれたことがとても幸せでした。妖精は親指姫の手を取ります。すると突然背中に大きな2つの翼が現れます。親指姫は妖精の女王様になったのです。それからというもの、二人は末永く幸せに暮らしました。ガチョウ版の女。昔々ある国のとても美しいお城に女王とその娘が暮らしていました。お姫様は大好きな妖精といつも一緒で、妖精が見守ってくれていました。ある日お姫様が結婚する年齢になり、隣の国の王子様に会いに行くことになりました。女王は娘に宝石箱を持たせます。あなたがお姫様だと気づかれたらきっと悪いことが起こるわ。だからお願いよ、兵士ではなく私の召使いと言ってちょうだい。そして良い妖精はお姫様に人間の言葉を話す馬ファラダをくれました。いつでもどこでもお供しますよ、お姫様。あなたにもう一つ渡したいものがあるの、お姫様。妖精はハンカチを手渡します。これは魔法のハンカチよ。これを肌身離さず必要な時に使うのよ。お姫様はさよならを言うとファラダに乗り、召使いはロバに乗ります。数時間後、森を進んでいたお姫様たちは少し休憩することにしました。喉が渇いたわ。水を持ってきたわよね。少しもらえないかしら。すると召使いは水を飲み干し答えます。残念ね、喉が渇いてたから飲んじゃったわ。自分で見つけてよ、子守じゃないんだから。お姫様はその礼儀知らずな態度に驚きます。しかし何も言わず道を急ぎました。しばらく進むと川のそばまでやってきました。召使いさん、あの川の水を取ってきてもらえないかしら。残念だけどあなたの子守じゃないって言ったでしょ。馬を降りて自分で取りに行ってよね。お姫様とファラダは顔を見合わせます。ねえ、あの召使いの女の子のことだけど気をつけた方がいいと思うよ。お姫様は馬から降りると川の水を手ですくって飲みました。すると魔法のハンカチが突然話しかけます。気をつけてお姫様、あの召使いは危険よ。しかし水を飲もうとかがんだ時、魔法のハンカチが川に落ちてしまいました。あー、そんな。魔法のハンカチが流れていくのを見た召使いは良いチャンスだと考えます。何にもできないお姫様、これからは私が命令するからね。私の言う通りにしてもらうわよ。まずはそのドレスを私のこのみすぼらしい服と交換するの。いい？誰かにこれを話したら牢屋に閉じ込めてやるからね。召使いは服だけでなくお姫様からファラダも奪い、王子が待つお城を目指します。一方本物のお姫様はロバに乗って後を追います。しばらくして二人は王子のお城に到着します。出迎えた王子はもちろんお姫様の姿をした召使いが本物のお姫様だと思いました。ああ、王子様、この子はただの召使いだから
宮殿の中には入れなくていいと思うの。何か仕事を与えて自分の立場を思い知らせてやってもらえないかしら。王子は言われるがままにコンラッドという名前のガチョウの世話係を呼びます。コンラッドと一緒にガチョウの世話を頼むよ。王子、もう一つお願いがあるの。この不機嫌な馬をくくりつけといてもらえない？鎖でつないでよ。途中で振り落とされそうだったのよ。すると王子は家来を呼び、馬小屋に鎖でつなぐように命令しました。召使いは王子を騙す嘘がバレないようにしたのです。本物のお姫様はファラダが鎖でつながれる姿を見て悲しみました。そしてすぐに馬小屋に行くと、そこには足を鎖でつながれたファラダがいました。ファラダ、あなたにこんなことをするなんて。ああ、お姫様、女王陛下が知ったらきっとお怒りになるでしょう。お姫様は馬小屋を出るとコンラッドがいる草原へガチョウの世話をしに行きました。しばらくして休憩のために岩の上に腰を下ろすと、金のヘアピンを外し髪をほどきました。するとコンラッドが輝くヘアピンに気づきます。お姫様に駆け寄るとそれを欲しがりました。金のヘアピンだ、この金のヘアピンをよこせ。やめて、髪に触らないで。風を吹き荒れろ、激しく。コンラッドの帽子を吹き飛ばせ。すると突然突風が吹き荒れ、コンラッドの帽子が吹き飛ばされてしまいました。帽子は山の上まで吹き飛ばされます。そこでやっと帽子に追いつきました。お姫様は髪を結い上げ、金のヘアピンを隠しました。そして日暮れ時までガチョウの世話をし、コンラッドと一緒に宮殿に戻っていきました。コンラッドは王様の元へと駆け寄ります。僕、あの新しく来た人と働きたくないよ。なぜだい？変なんだ、馬と話すし僕の帽子を吹き飛ばしてからかうんだ。うまくいきっこないよ。王様はその言葉を疑問に思います。そこで次の日、後をつけてみることにしました。お姫様はまず馬小屋に行き、ファラダと話をしています。人間の言葉を話す馬に王様は驚きを隠せません。そして今度はガチョウの世話をしている草原にやってきました。草むらから覗き見ます。そしてお姫様の金のヘアピンに気づきます。激しい風よ、吹き荒れろ、コンラッドの帽子を吹き飛ばせ。そうつぶやくと突風が吹き荒れ、帽子はまた吹き飛ばされてしまいました。コンラッドは山まで飛ばされた帽子を追いかけます。その間に金のヘアピンで髪を結い隠してしまいました。それを見て驚いた王様はバレないように静かに宮殿に戻っていきました。その日の午後、王様はお姫様を呼び出します。話をするファラダのこと、金のヘアピン、風を操ることについて問いただしました。するとお姫様は泣き出します。話せないのです、話せば牢屋に閉じ込められてしまうの。本当のことを話すのを忘れてはいけない、教えておくれ。するとお姫様はことの一部始終をすべて王様に話して聞かせました。ということは君が本物のお姫様だったのか。大丈夫、誰も君を裁きはしないよ。召使いの真似事は終わりにしよう。王様はすぐに息子である王子を呼び、すべてを話しました。その日、
偽物のお姫様のことを誰にも話すことなく、晩餐会が執り行われました。お姫様は王子様の隣に座り、偽物も反対側に座っています。眩しいほどの美しさです。偽物のお姫様は、それが誰だか気づいていません。誰よこの人、晩餐会で何してんの？どこであんな綺麗な宝石とドレスを見つけたのかしら。お集まりの皆さん、お話があります。どうかお聞きください。そして王様はお姫様に起きたことを単なる物語として話して聞かせました。そして嘘をつき人を騙した者をどのように罰するべきかをみんなに尋ねたのです。その嘘つきには重い罪を与えるべきよ。鎖につないで一生牢屋に閉じ込めればいいんだわ。そう思うかい。この話は君のことなのだぞ。どう裁かれるべきか分かっているようだな。えいへい、この嘘つきを今すぐ連れ出してくれ。こうして召使いは嘘をついて人を騙しお姫様を困らせた罪を償うこととなりました。そしてその日、王子はお姫様にプロポーズをしました。二人はもちろん馬小屋につながれていたファラダを解放しました。やっと真実が明らかになりましたね。お母様が聞いたら大変お喜びになるでしょう。こうしてお姫様と王子様は二人一緒に幸せに暮らしました。そしてお姫様の良い妖精は二人を悪から守り、いつまでもそばで見守ってくれました。